6月11日土曜日、石工町に来ています。今日の大阪はちょっと小雨模様。こういう時は屋根のある公園が重宝します。そういうことで今日は高架下にある公園に行っています。西九条駅の西を流れる六軒家川、その北の端に架かる木ヶ崎橋のたもとというか高架下に公園があるのです。木ヶ崎橋を通る北港通りは交通量がとっても多い道路で、車の走行音や振動が下の公園にも結構うるさく響いてきます。あと排気ガスも大変ですよ。六軒家川です。小さな水門があるね。木ヶ崎橋、大阪市此花区木ヶ崎公園です。ガランとしてますね。木のベンチ、このバケット型ブランコが唯一の遊具です。夜間照明灯、昼間は照明がついてないから薄暗く感じます。ここにも木のベンチ、音さえうるさくなければこのベンチにぼんやり座っていたいかも。同じタイプのベンチが合計4脚あるね。ゴミ捨てる袋が4つあります。ゴミを分別してる。そういえばゴミ全然押してなかったな。